人間関係とか職場の雰囲気とか、長く働く上では大切だなって思ってたので、そういう面も気にしてました。何でも困った時とかもすぐサポートしてもらえるし、わからないことも聞きやすい関係なので、本当に人がいい職場だなと思います。患者さんとかにももちろんですけど、スタッフのみんなの意見とかもきちんと聞いてくれる優しい先生なので、ちょっと何かあった時も相談しやすいですし、安心して働けてます。ここのクリニックだと一人で受付回すのが基本なんで、最初の時に先輩のスタッフさんがずっとついてくれて、アドバイスくれて、それもすごい優しかったので続けられたっていう部分もあります。働きやすい環境がすごい整ってるので、人間関係がいいところがいいなとか思う方がすごいおすすめ。週3日お休みがあるのと、駅近で通いやすいので、無理なく長く続けたい方におすすめです。